かわいい、超かわいい。初めて見たかも、カエル髪の赤ちゃんって。1羽だけ小さいでわかりますか？どれですか？これ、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 1羽だけ小さいですね。弱いんですか、やっぱり。どうなんですかね、やっぱりあの、卵1日食うと思うんですけど、やっぱ12個ぐらいあるんで、最後に帰るとき一緒なんですよ。だからやっぱりその、生まれた時の個体差ってあるみたいですね。でも、かわいい、なんでかわいいなんだ。10羽だ。1週、10日ぐらいで触れますからね。ああ、そうですよね。やっぱこれが、これちっちゃいですよね。あ、ちっちゃい。なんかここすごくない？胸が。本当に、鳩胸だよね、鳩胸。水をかけるとなんか胸張るんですね。慣れちゃってますね。かわいい。なんで水の方に向かうんだ。やっぱ彼らも暑いのかしらね。水が嫌いじゃないと思うんですよね。川初めて見たよ。入っちゃってもう。みんな英語でしょ。本当みんな、ね、違うとこ言えばいいのに。違うとこにギュッと。気持ちいいよ。本当水浴びちゃってる感じだよね。なんて。ね、見守ってる感じで。みんなのとこ入っちゃって。うん、お前入れ。入れ君はどうするんだ。粘ってますね。こっちの方が気持ちいいのかしら。ここで帰る。はい。かわいい。ほんと、でもすぐ。こんなかわいいんだね。動くかもちゃん。ちょっと休んだんですよね。お昼寝タイムって必要なんですかね、鳥も。やっぱりね。